はい、パーティーゲームがお送りするスプラトゥーン3サイドオーダーの新しい動画ね、続きをお送りしていきますが、はい、ですね、まあ前回はですね、スロッシャー系でやって、まあ結局10回のボスを倒せなかったとかね、まあちょっとあんまりね、進展のない回でしたけども、あの後プライベートでね、まあいろいろちょっと、心理を貯めるためにコツコツプレイをしていたところですね、今右上見ていたね、ネクスト25回って書いてあるでしょ。そう、記録更新しちゃったんですよ。取ってないところでね、はい。ちなみに、使ってる武器は、いわゆるその一番最初にゲットした、スプラマリューバー系のですね、武器でございます。はい。サブエポン、スペシャルエポンは変わりありません。カーリングボムと、サベライド。うん。で、まあ、今の強化状態なんですけども、これが多めかな？ネバネバ系。要はその敵がね、こっちのインクに乗ってる時に動きが遅くなる。これが結構、たくさんゲットできていてですね、かなり、うん、足止めができる、うん、という感じになってます。あとは、スプリンクラー、姫のね、スプリンクラーとか、スペシャル缶詰が出やすいというのとかね、もあったりしますかね。まあ何よりね、マリバ系が使いやすい。うん、単純に。うん、使いやすいのに加えてですね、これ、スライドアタック。これはですね、マリバで打ちながらね、Bボタンで、スライド移動ができますよね。スライド移動での攻撃ができるんですけども、これがね、やっぱり重いのが強い。うん。敵に突っ込むような感じでね、もう、スライドしていくと、それだけで結構ね、敵をね、ダメージを与えたり、まああるいは弾いたりもできたりするんですね、結構。これが強いです。圧倒的に。ただまあ、あんまり突っ込みすぎてね、インク切れちゃったらもう、袋叩きが合いますので、まあ、スライドアタックして、例えば戻るような感じでね、距離を取ってっていう風にね、マーク安全に使えば、かなりこのスライドアタックでね、助かってます。で、まあ、25回まで到達してますという状況なので、もしかしたらこのままちょっと30回までね、いけてしまうかもと思いまして、ちょっと急遽、ここから収録することになりました。はい。いけたらいいけどね。はい。ライフはちなみにね、3になってますけど、まあ、これ減っては自販機で買って、減っては自販機で買ってはね、繰り返してます。まあまあミスしてます。はい。じゃあちょっとやっていきましょう。25回に挑戦です。今ね、スライドした時になんか、ふわっと丸いね、演出がありました。これが要はスライドアタックです。さて、だいぶ曲がおかしくないよ俺。さあ、多分ね、構成自体はとても簡単なんですけども、出てくる敵はね、もう終盤ということもあってめちゃくちゃ強いです。でっかいのばっかり出てきてるでしょ。なかなか大ごとですよ。今姫がドローンで攻撃してくれたかな。じゃあ俺はこれでサベライト、よいしょー。ほら邪魔すんな。やった、早く終わらせようぜ。あー邪魔すんな邪魔すんな。はい、オッケー。25回突破。いい感じだな、ハチ。もうかなり上の方まで来たんじゃね。はい。最上階まであと少しです。しゃあ、このまま全部解決して、さっさとワールドツアーに待たるぞ。テンタクルズか。ここから出て、君たちに音楽を聴くのが楽しみだ。よいよ、聞いてかしらが済んじゃねえぞ。まだツアーの日程も少し残ってるし、よかったら水田も、ハチさんと一緒にライブに行ってね。あ、考えとくよ。飛行機とか乗ったことないけど。ねえ。さあ。ということでね。まあもちろんね、やっぱり終盤になってきてるということもあって、そう、出てくるミッションがね、難しい目が多いです。全部難しいだったりしたこともあったりしたんですけども。ね、簡単や普通が出てくると、ちょっと運がいいみたいなね。
で、いっそね、ここまで来ると、Y ボタンでフロアリセットって書いてありますでしょ。これを使ってね、もう一回ね、ミッションを、ね、新しいミッションを出してもらうっていうやり方をするのもね、ありだと思います。足を伸ばしたい。まあ、そもそも30回は行って終わりなんかどうかも知らないので、これはそうだな、一つは落としていいけど、一つは、ちょっとあれだね、きれいに運ばないといけない感じですね。あ、いや、そうでもないか。これでいいや。おっと、ちょっと、あれですね。チャージャー系の敵、気をつけましょうね。いくらこっちがマニューバー系でね、回避ができるとはいえ、あんまり深追いされると怖い。へへへへへへへ。そう、こういうちっこい敵もね、もうスライドアタックで一瞬で倒せるので、非常に優秀です。で、でかい敵が固まってきたら、ちょっと待ってよ。玉ころ玉ころ。うざい。ほら、いい、こっち側に押し込んでいく、押し込んでいく。あー、反対反対。あー、そっちじゃない。あ、ちょっと待ってよ。あまり良くない状況。あー、あんまり良くない状況。おー、危ない危ない。こういう時に落ち着いて落ち着いて、玉ころをね、追わなきゃいけないけども、ほらほら、もう敵の出てくる数はね、本当に尋常じゃないんですよ。あー、ちょっと待ってよ。意外とあの玉ころ難しいな。この端っこから、そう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 。あ、いいんじゃないですかね。それで慎重に。あとはもう、近づけさせない。OK! いいんじゃないでしょうかね。26回クリア。うわぁ、来たね。全部難しいだ。難しいもね、ちょ、クリアはできよるんですけども、どうだろう、ここまで来たらね、ちょっと、安全に安全を期したい。ちょっとフロアリセット一回使ってみますね。すげえ。あ、自販機になった。はははは。自販機行くでしょ。スペシャルウェポンが取り入ると、いやー、サベライドの方がいいな、多分。貫通あってもいいかもしれないですね。密集した時に強いような気がするので。これだけちょっと買っててみます。はい。あー、でももうここまで来ると難しいステージがしか出ないのかなぁ。あー、でもエリアならなんとかならんかなぁ。あと今28回でしょ ?28、29、30だから多分ステージ的にもあと2つなんですよね。使おうか。これでもっと簡単なステージが出てくれれば嬉しい。変わんねえな。むしろ余計めんどくさい。いやー、悩ましいな。もう一回フロアリセットしていいです。あー、もう変わんねえな。あんまり。あ、でもボーナス付きが来た。火、あとスペシャル缶詰確率がマックスになる。これでいこうか。動画ではフィーバー状態見せたことないね、そういえば。うん、結構プライベートでプレイしてたら、ありました。ジャンプしないはちょっと、状況にもよるけどなぁ。まあでもあんまり意識しないようにしましょう。クリアが最優先ですから。ルート的にはどういうルートなんだ?わぁ、なんかややこしいぞ。一回上から、これでいこうか、まずは。この地形はでもね、こういう風、あ、間違えた。ああ、間違えたっていうか、そもそもジャンプしちゃったよ、普通に。もういいや、ジャンプしない無理だから、もうあんまり意識すまん。うん。意識してたら多分ね、やられる。
ここで第一関門を突破して、周りの敵をちょっとね、一掃してもらっての、はい、落ち着いて落ち着いて。いや、ほんまにね、スライドアタック優秀。このエリアにおいてね。あ、こっちに行くんか。で、第二関門か、これが。はい、爆発。で、最後向こうか。はい、サベライト。もうスペシャルゲージの、あれが、いっぱい落ちてるから、スペシャルアタック使いまくりましょう。うん。あ、意外といけそう、このまま。オッケーオッケー。あ、思ったより苦戦しなかった。よかったよかった。ボーナス報酬もちょっとだけいただきました。29回。じゃあ1回フロアリセットしてみますね。逆にフロアリセットにして全部激ムズになることもあるでしょうから。ね、やればいいというものでもないでしょうけども。あ、でもトラブル付きは避けたいんでね。やるんならこっちか。あ、さっき思ったよりいけたから、やっと一回頑張ってみようかな。どうせもうね、多分なんか難しいと激ムズしか出ないような気がする。だって最後のミッションですからね。よし、ちょっと頑張ってみよう、本当に。地形をしっかり確認して。わあ、ちょっと高低差が高、ね、だいぶありますね、ここ。手を一回確認するね。ああ、左側からぐるっと回る感じなんですね。で、ああ。はいはい。でさ、そうそう、上に導いていて、とりあえず、そうそうそう。スライドアタックで、強化しての、あ、落ちた。だった。落ちないようにと思っとったのに落ちて。おっと、ホーミング気をつけましょう。ホーミングは結構ね、ダメージでかいので。わ、トリナー、結構。まあ、スライドアタックでしっかりね、対応していきつつ、インクがなくなったらサメライト。それでいいような気がします。はい、第一関門突破。ホーミングの音には十分気をつけましょう。音が近づいてきたら、とにかくホーミングを警戒。はいはいはい。だけ打ってで、サベライトでかわすで、スペシャルゲージまた取ってしっかり食べてから、ね、万全の体勢にしてからの OKOK。 はい、ここでサベライト、はい、スペシャルゲージまた貯めて、どこ行った？うざい。すげえアイテムの量がね。はい、サベライト。オッケー。いやー、でもね、強いわ、やっぱ。スライドアタックとサベライドと、あと、結構アイテムの出現率がね、高くなったので、それも相まってね、今かなりね、難しいにしては、危なげなくね、進められましたね。いよいよ最上階か。次のフロアにはきっとオーダーがいるはず。ハチさん、私も一緒に行きます。こんなことになった原因は私にもあるんですから。いや、武器持ってねえんだぞ。危ねえじゃん。それでも私が行かなきゃいけないんです。じゃあしたら聞かないんだよな。いいだなら、武器なしでも自分の身ぐらい守れるだろう。問題ないんじゃないか。
ミスター、ありがとう。じゃあねえなあ。ああ、まぶちゃすんなよ。はい、先輩。ミスターは来ねえんだな。足で窓になるのはごめんだ。僕はここで君たちの戦いをモニターしてるよ。わかった。なるばっちり見ててくれよな。いざとなったら、以上頼むぞ。よっしゃ、準備いいか？ハチ、いいか？決着はつけに行くぞ。さあ、来ましたね。これで終わりなのかどうかわかんないけどな。終わらせたいね。秩序なき世界での物語が、これで終わるのかどうか。秩序なきじゃない、秩序の、秩序を望むもの、世界か。もうぐちゃぐちゃになってるわ、頭の中で。コントロールル。いやー、いけるかなー。勝ちたいね、一発で。いたぞ、わざだ。秩序の世界、それは絶対的な安定。欲望のない世界。争いのない世界。すべてのものが岩を受け入れ、変化を望まない世界。すべてのものが心安らかに生きる世界。穏やかな世界。それを否定する理由。エラー、理解不能。確かに混沌とした世界はすごく不安定で、明日が怖くなったり、少し疲れちゃったりもします。ずっと今のままでいたいと願ったこともありました。だけどいろんな色が混ざり合った先には素敵な景色が待ってるかもしれない。私はそれを先輩やハチさんやミスターたちとみんなと見てみたいんです。秩序を望み、私を生み出し否定する存在。エラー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 。さあ、秩序の破壊者ども、勝負する。さあ。おぉ。おぉ、ダコ。そのままだな。おぉ。いやー、近づくのは怖いな。しっかり縫いつぶしながらゆっくり近づきましょう。なんか急に近づいたら危ない気がする。こっちはね、インクネバネバーが結構強化されてるんで、そう、しっかり塗りつぶして、雑魚的に対応しながら、確実に前に進みましょう。このポータル、E 型スケーターと同じか？そうね。待って、なんか来るか？はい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 。オッケー、一個。前からポータルも片付けてしまう。アイテムは消えるね、でも。取らないと。ということは、使えるときに使った方がいいんだな。よいしょ。お、なんか落ちてくるっぽい。あれかな？なんだったっけ？名前が今パッと出てこなかった。まあ、いわゆるちっちゃい、ボムみたいなね。はいはい、落ち着いて。しっかりと先に乗り潰しておこうか。この後、次のステップに進んだ時に急に攻撃が激しくなったらね、困るので。姫の協力も得てね。はい、二つとも壊れた。はい、バリアが壊れた。おっと、待ってよ。気をつけよ、気をつけよ。うん。急ぎすぎない。落ち着いて。ミノンから所持サイド実行。危ない危ない。はいはいはい。
け、アヒロインスタントコピーが来たか。はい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 、ああ当たるんか、あれマジか。大丈夫大丈夫、落ち着いて。うん、アーマー回復までしっかり待って、オッケーオッケー。再生成プロセスを起動。多分足が増えるんじゃないかなと予想。でもいつから限界来るか、もう一度やりましょう。うん、あー動いてるね、微妙に。いやすげえ数の。カメラ移動、はい、動くポータル、オッケー、サンキュー。これで動きを止めた。奥の方に行かれるとちょっと怖いね。はいはい、気をつけて。ちょっとね、しっかり周りを塗りつぶしながら先に進みましょう。いざという時ね、後ろが真っ黒だったら逃げられなくなっちゃいますんでね。はい、あと一個どっかにポータルがあるはずだ、裏側ね。おっと、デコ、あ、デコイだ、デコイ、うん、思い出した、デコイに気をつけて。真っ黒な部分をできるだけ塗りつぶして攻めやすい状態にして戦う。あとスペシャル缶詰ね、発生確率が非常に高くなってるので、スペシャルアタックを大量に消耗してね。もう何回でも体当たりしてやろう。よいしょ、ほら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 、めっちゃ出てくる。よいしょ、オッケーオッケー、はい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 。おお、敵が出てきた。これもサムライドでぶっ飛ばす思ったけど、もうサムライド一発だけじゃでかいやつはちょっと倒せないかもしれませんね。目の一発、大雑魚にも効いてる。しっかりしっかりしっかりインク回復しての、あ、目覚ましたけど、オッケー、これで最後かな。もう一足だ、タッチ。おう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 、いやーマジか。あー、ちょっと待って、メガホンレーザーかー、しかもこっちを的確に狙ってくるメガホンレーザー。おい、これ逃げんな。お、サムライドの生成、おお、恐ろしい。何でもやってくるのこいつ。あー待ってよ、上空からインクを巻き出すやつも出てきてますね。あいつ厄介、あいつ大嫌い。よいしょ、逃げんな逃げんな。いや、ちょっとポータルの逃げ足が速い。思ったより。でそこで深掘りするとね、他から出てきたスケルトンに囲まれたりもするんで、顔いしないこと。そしてレーザーはできるだけもう、もう一方通行でもいいから逃げよう、しっかりとね。オッケーオッケー。そのためには至るとこをきれいに塗りつぶしといた方がいいですね、ほんまに。はい、サベライド、はい、
お、逆に近づいてきた。逆に難しいな。よし、飛行壊した。あー、サプライド。あー、サプライドのアタックやばいね。あれ気をつけましょう、マジで。はいはいはい、落ち着いて。よいしょ、さすめわあ、もうこのビームだけなんとかしてくれ。これだけきついわ。まあいい、うん。本当はね、イカロールとかうまく使ってね、巻けば綺麗にかわせるんでしょうか。オッケーオッケー、アイテム消える前に取れた。すでにスペシャルアタックをね。おお、サメライド気をつけよう。何発撃ってくるね。サメライドのてか、あとどこにあるの、そもそも。あったあった、これか。落ち着いて。あぶねえ。まあ、サブライド突進中はね、無敵なんで、うん、準備してる時は食らうけど、それを利用して巻くというのも一つの手。免疫プログラム強制転移。またサブライドか。よっしゃ、落ち着いて。大丈夫大丈夫、スペシャルゲージ使ってる。上昇を巻いて、あー待って待って、あー嘘、あーマジか。わあ、こっからだよな、そうだよな。しかも綺麗にリンクリセットされちゃってるから、それはそれでまたしんどいんだよな。でもで、あんまり出てない間にもう一個ね、すでにパパッと壊してしまう、壊してしまう。 OK、 あ、バカバカバカ、ダメだ、間に合わなくないか。大丈夫か。おお、大丈夫大丈夫。あのビームだけ要注意ですね。追跡率非常に高いです。多分ヒットしてるように見えますが、あれでは多分貫通でね、後ろの敵にもダメージが通ってるということで、ちょっとねバラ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 って当たってるように聞こえるだけですね、多分。多分そこまでじゃない。サメライド、あー、またビーム来た。あー、めんどくせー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 。イカロール、オッケーオッケー。まあでもインクネバネバで多分ね、足を遅くしてるのは絶対大きいと思う。サメライドは意外と、うん、
外と避けれる。よし、爆発しましょう。オッケーオッケーオッケー。おい、デコイン注意。あー、こいつも気をつけよう。絶対スライド高くなかったら終わっとるわ一瞬で。だから逆に言うとあれだね。うわマジか、ダメだ。あーもう嘘でしょ、もう本当にここまで来てさ、であのレーザーだけのせいで負けてるんだよ。あれ以外は対処できてるんだよ。このハイパープレッシャーさえなんとかならんかなって感じやな。え？絶対いけたよ。レーザーさえなければ、ハイパープレッシャーさえなければさ。あれだけじゃん、危険なの。あとは対処できてるからね。このフォーメーションで勝てんかったら何で勝てるん？ってなりますよ。多分そんぐらいだもんな。ワニワは比較的まだ、まあ、使い慣れてる方ですし。やっぱりさっきのそのスライドアタックね。スライドアタック。さあ、あと、今回はスペシャル缶詰の出現をね、ものすごく強化したことによって、ね、スペシャルゲージがすぐに、ね、倒して、ゲットして、また倒してっていう、その、いい流れがね、作れたっていうのが、もすごい非常に大きかったと思う。だから、俺の中では結構理想的な、強化だったと思うんですけど、それでダメなの。それでダメなの。そっかー、マジかー。いやー、参ったなー、参ったなー、本当に。ほんまにこれ以上どうしてっちゅうんじゃろうなー。あー、同じからチップを連続で並べるとボーナスなんですね。はいはい。はい、ということで、もちろんポイントはね、1万5000円今まで一番でかいです。大量の真珠をゲットはしましたが、また1回からです。で、今回の挑戦で一応あのロッカーの鍵が2つ手に入ったんで、ちょっと開けてみますね。風化のパレット、おー、あー、ストリンガー系ですか、弓系ね。風化さんってはんなりおしとやかで素敵ですよね。でもさ、なんか、うつおと喋ってるとき、たまに、ふかちゃんの視線を感じる気がするんだよなぁ。え？そうですか？私は気になりませんけど。何？嫉妬されてんのかな？お、真珠ゲット。お、真珠も入ってんだか。ハッキングなら、私にお任せください。真珠は希少ですが、秩序の塔を登るために手に入るために、登るたびに手に入るので、まず使っちゃってくださいね。もちろん。で、これも一応確認をして、だいぶパネルも、獲得率が、増えてきたかなという感じですね。じゃあ、ちょっとハッキングして、終わりにしましょうかね。
ぱコンティニューできるようにしといた方がいいのかな。でもあの時多分1800コインぐらいだったから、どっちにしても回転しただけじゃ足りないみたいなね。そのコンティニューに必要な練り込みの回数を減らさないと、っていう話になってくる。それするんだったらさ、普通にライフ増やした方がいいんじゃねえかって気もするしな。でもライフ増やすのにちょっと必要な真珠の量がね、だいぶ多くなってきてるから、それはそれでっていう話もあるしな。あ、ちなみにね、攻撃ダメージはね、1個上げとんですよ。だから今、攻撃力 1.2 倍になってます、これだけでもだいぶ大きいと思うんですよね。もう1個上げたら 1.4 倍か。まあ、これが短くなるだけでも大きいっていうのはあるんですよね。あと1秒早く回復して、回復してたら、やられなかったっていうね、みたいなこともまあ、あるでしょうから。これいっとこうか。解禁したら4秒か。4秒はすごいね。早いね。確かに。ピンチになった時の、対処っていうのは大事かもしれない。もしかしたら。もう今となってはね、オーダーを倒すことが全てなので。ちなみにリトライ。あー、そうだよな。いや、リトライそういえばできるなと思ったけど、ね、階層が高ければ高いほど、ね、あの必要な真珠の量が必要ね、多くなるということで、まあ、厳しいですね。これもちょっと少し高めといての、あとは姫よね。姫のやっぱりね、手助けもね、なんだかんだですげえ役には立ってるので、スロットをもう一個増やそうか。今ですから一応出てくるのが、そのスプラッシュボムと、メガオンレーザー最初から言ったやつですね。で、スプリンクラーのも解禁したんで、これと、あとトルネード。4つあるんで、そのうちの3つがね、使えるってなったら、よりね、姫ドローンの活躍の場が増えるという感じにはなります。あとこれもちょっと一応解禁しとこうか。よし、こんなもんでしょう。はい。ということでね、オーダーのとこまでたどり着くことはできましたが、いやー、もういけたよなー、絶対。もう、ハイパープレッサーさえなんとかなれば。だってね、第三形態の、しかもバリア壊すとこまでいけたわけだから、もう、あれで倒したら多分芝居でしょ？多分ですよ。まあ、第二形態があるかもしんないけど。これで第二形態やったらもうどうしようかね。まあね、終わってないので続けますよ。はい。まあ、もしかしたらもう次はね、それこそもう30回にたどり着いた時に撮るような感じにするかもしれないです。それまではもうね、コツコツ頑張る感じ。まあ、どっちにしてもね、その、使えるパレットね、増えてはいってるものの、やっぱり使いやすい武器がってなってくると、やっぱりこのマニューバーが今のところは一番絶対強いと思う。で、あとは強いて言うなら途中で自販機でサブウェポンの変更ができたらいいかなと思います。カーリングボムはね、あんまり強くない気がする。このサイドオーダーのミッションにおいては。やっぱりスプラッシュボムかスプリンクラーあたりが望ましいかなと、いうふうに思いますので、そこまでやれたらもう完璧。できるだけ万全の体制でね、まあ、挑めるようにということで、ちょっと頑張っていきます。まあ、プラスでね、まあ、プライベートでこっちの方もプレイしてね、せめて10階までたどり着いて、ロッカーの鍵をさらに開けるとかね、しておけそうならしておきたいと思います。はい。次のパートで、オーダー撃破をね、見せれるよう頑張ります。はい。ということで、このパートはここで終了します。スプラトゥーン3サイドオーダーのプレイ動画、次のパートは、どうぞ、お楽しみに。